はい、お願いします。はい、鱗を取っていくときに、まず鱗落としとかで、ちょっとしっかり両端ですね、この辺の部分がやっぱり一番残りますので、こういう部分をきれいに鱗を取っていきます。こちらの両端も同じように丁寧に取っていきます。きれいに向こうが取れたら、これきれいに洗います。ヒラメの頭をでは取っていきます。ヒレ下ですね。ヒレ下から包丁を入れて斜めに。ヒレ下から包丁を入れて斜めに落としていきます。の方もきれいに取っておきます。ひっくり返して同じようにヒレの下から斜めに包丁を入れていきます。この状態ですね。ここまで取れましたら包丁の腹を使って内臓をかき出していきます。では頭を取った後、内臓を包丁できれいに出していきます。ここまでできましたら一回水洗いをします。水洗いをするときにここに血合いが入りますので、この血合いですね、ここを指で沿わせるときれいに取れます。指の背骨に沿って指を入れていくと、こんな感じできれいに血合いが取れていくので、その時に一緒に内臓もきれいに取っていきます。でここできれいに血合いと内臓をきれいに出して洗っておきます。水洗いしたヒラメを一旦きれいに水気を取るように拭き取ります。でそれから、ヒラメをおろしてまいります。でヒラメをおろすにあたっては、5枚おろしというおろし方の方がおろしやすいかと思いますので、そのおろし方をしていきます。まず背の方、真ん中ですね。真ん中の背骨からこの尻尾にかけて、ここに見たら分かるんですけど、薄くラインみたいなのがありますので、これに沿うような感じで背骨ですね。背骨からまっすぐ包丁を尻尾まで入れていきます。ここまでできましたら、今度先にヒレの上ですね。ヒレの上のところから軽く包丁を入れていきます。他の魚と違って少し身が薄い魚なので、あまり包丁を立てずに寝かせ気味に包丁を入れていきます。こんな感じですね。あとは中骨に沿って包丁をゆっくり滑らしていきます。ちょっと一旦そこで止めてもらってください。はい、お願いします。はい、少しずつ中骨に沿って包丁を滑らしていきます。ゆっくりゆっくりですね。少し見ながら、様子を見ながら、骨の下に包丁が行く場合がありますので、そうならないようにゆっくりゆっくり少しずつ見ながらやっていきます。背骨の方まで包丁をしっかり入れていきます。そうする
と先ほど切り込みを入れてますので、自然とこのように身が外れていきます。こちら側の身も同じようにヒレの上に1回軽く包丁を入れます。中骨に沿って包丁を入れていきます。これもゆっくりゆっくり背骨に向かってゆっくり包丁を入れていきます。ここまで来ましたら、今度は先ほど入れた切り込みの方からまず腹骨と背骨がついている部分、ここを一旦切り離します。あとゆっくり骨に沿ってまた同じように包丁を入れてもらえると自然と身が外れていきます。こういった感じですね。逆側の身も同じようにしていきます。背骨の上ですね。背骨の上を確認するようにして一旦切り込み入れていきます。切り込みが入りましたら、今度腹の方のヒレの上ですね。上のあたりに軽く包丁を入れていきます。包丁を寝かせ気味にして身の中に包丁を入れていきます。で、一旦入れましたら今度中骨に沿って包丁を滑らせていきます。これもゆっくりゆっくりいっぺんにしようとしないでゆっくりやっていきましょう。ここまで来ましたら、先ほど入れた切り込みの方ですね、から包丁を入れていきます。で、ここであと腹骨が背骨についてますので、しっかり切り離しておきます。またゆっくり骨に沿って包丁を入れていけば自然と身が離れていきます。ですね。はい、逆の背の方も一緒ですね。ヒレの上に一旦包丁を入れます。また中骨に沿ってゆっくり包丁を沿わせて滑らせていきます。ある程度いきましたら、先ほど入れた切り込みの方からまた包丁を入れてゆっくりゆっくり中骨に沿って包丁を入れて身を取っていきます。この状態ですね。皮をヒラメの皮を剥いでいくんですけども、先にこの縁側ですね、縁側を先に、外したいと思います。この縁側と身の間、こういうちょっと軽い溝ができてますので、ここに軽く指を沿わせてください。簡単にこんな感じで縁側が分かれてきますので、分かれた場所に沿って包丁を入れてください。そこの縁側だけがきれいに取れます。こちらも同じように縁側と身の間に軽く指を沿わせていきます。で、あとは縁側を包丁を入れてこの線に沿って取っていきます。で、この状態にしてから皮を剥いでいきます。ま
ず尻尾の方に包丁を軽く入れます。まな板の上を包丁を沿わせるようにして、包丁とまな板の間に皮を挟み込むような感じで、あまり包丁を立てすぎないように。立てるとすぐ皮が切れてしまうんで、このまま包丁を少しだけ立たせ気味にして、ゆっくり包丁を動かしながら皮を取ります。その時に左手でこの皮をしっかり向こう側に引っ張るようにして、皮をずっと張った状態にするときれいにこのように皮が取れます。こちらの方の身も同じように一旦軽く包丁を入れておいて、皮をしっかり持って向こう側にこう引っ張りながら包丁を手前にゆっくり動かしていきます。そうするときれいに取れます。で、先ほど取りました縁側も同じように少し切り込みを入れてゆっくり入っていきます。常に皮をこう張った状態ですね。縁側もきれいに皮が取れています。こちらも同じようにゆっくりやっていくと、こういうふうにきれいに取れます。それではヒラメの刺身を切っていきます。でまず、切っていくときに必ず背の高い方を奥、背の低い方ですね、ここの網になってますから、背の低い方を手前に持ってくるようにしてください。で普通の刺身だと右側からこう切っていくんですけど、これを平作りっていうんですけども、今回は薄作りにしようと思いますので、左側からそぎ切りにしてお皿に持っていきたいと思います。こんな感じです。こういう感じでそぎ切りにして盛り付けていきます。でこの時に左手で軽く身の方を押さえて動かないようにですね。あと包丁がこれ以上上に行かないようにですね、左手と包丁で身を挟み込むような感じで少し斜めに包丁を入れながら薄くにしていきます。で盛り付ける際にこう切られた時に大体これぐらいの部分を奥側裏側に折り込むような感じで折ってください。それでこの折った部分のこの角ですね、ここを親指でつまむようにしてお皿に盛り付けてください。じゃあこのようにこの部分の角が立ってきれいに盛り付けることができます。もう一回それを立てて、いやそうじゃなくてお皿の、はい、それで、はい、もう一回その説明をしてください。中に折り込んできれいにこの角を立てるようにつまんでもらったら、こんな感じできれいに盛り付けることができます。このように中に折り込んで親指でつまんで立てる、折り込んで指でつまんで立てる、こういった感じで切っていきます。いいんじゃないですかね。これでヒラメの酢作りの完成です。ちょっとやられるのははい、お願いします。鱗を取っていくときに、まず鱗落としとかで、ちょっとしっかり両端ですね。この辺の部分がやっぱり一番残りますので、こういう部分をきれいに鱗を取っていきます。こちらの両端も同じように丁寧に取っていきます。
きれいに横が取れたらきれいに洗います。ヒラメの頭をでは取っていきます。ヒレ下ですね。ヒレ下から包丁を入れて斜めにヒレ下から包丁を入れて斜めに落としていきます。背の方もきれいに取っておきます。ひっくり返して、でここできれいに血合いと内臓を入れて出して洗っておきます。水洗いしたヒラメを一旦きれいに水気を取るように拭き取ります。でそれから、ヒラメをおろしてまいります。でヒラメをおろすにあたっては、5枚おろしというおろし方の方がおろしやすいかと思いますので、そのおろし方をしていきます。まず、背の方、真ん中ですね。真ん中の背骨からこの尻尾にかけて、ここに見たら分かるんですけど、薄くラインみたいなのがありますので、これに沿うような感じで背骨ですね。背骨からまっすぐ包丁をここまで入れていきます。ここまでできましたら、今度先にヒレの上ですね。ヒレの上のところから軽く包丁を入れていきます。で、同じようにヒレの下から斜めに包丁を入れていきます。ここまで取れましたら、包丁の腹を使って内臓をかき出していきます。では頭を取った後、内臓を包丁できれいに出していきます。でここまでできましたら、一回水洗いをします。水洗いをするときにここに血合いがありますので、こちらですね、ここを指で沿わせるときれいに取れます。指の背骨に沿って指を入れていくと、こんな感じできれいに血合いが取れていくので、その時に一緒に内臓もきれいに取っていきます。他の魚と違って少し身が薄い魚なので、あまり包丁を立てずに寝かせ気味に包丁を入れていきます。こんな感じですね。あとは中骨に沿って包丁をゆっくり滑らしていきます。ちょっと一旦そこで止めてもらっていいですか。お願いします。はい、少しずつ中骨に沿って包丁を滑らしていきます。ゆっくりゆっくりですね。少し見ながら、様子を見ながら、骨の下に包丁がいく場合がありますので、そうならないようにゆっくりゆっくり少しずつ見ながらやっていきます。背骨の方まで包丁をしっかり入れていきます。そうすると先ほど切り込みを入れてますので、